しまじろう準備は OK？ うん、OK だよ。じゃあパッタンスイッチオン。お洗濯上手にできるかな。ぐるぐる回ってるね。できたー。しまじろう洗濯上手にできたかな。うん、よいしょ、できてると思うよ。これはなちゃんに頼まれたんだ。これから寒くなってきたからね、はなちゃんのコートかわいいね。いい匂い。あれ、しまじろう、まだもう一個何か入ってるよ。あ、ほんとだほんとだ。よいしょ。これは僕のパンツだ。恥ずかしいな。パンツも一緒に洗ってたんだ。あ、そうなんだ。じゃあ干そっか。うん、干そう上手に干せるかな。お姉さん手伝うね。ありがとう。じゃあパンツはよいしょ。はなちゃんのコートはここにかけようか。よいしょよいしょ。はなちゃん喜ぶかな。綺麗になったらね。できたー。あとは乾くのを待つだけ。そろそろ乾いたかな。見てみよう。うん、乾いてる乾いてる。じゃあ入れようか。うん、お洗濯物を入れて。しまじろうパンツも忘れちゃダメだよ。はーい、パンツも入れてと。じゃあ次アイロン当てようか。うん、しまじろうのパンツ。しまじろうがやる。ジュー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 。できたよ。じゃあはなちゃんのも当ててあげよう。うん、綺麗になるもんね。ジュージュージュー。パッタンジュージュー。できたー。アイロン熱いから気をつけてね。うん、じゃあ僕のパンツはお部屋に直してくるね。お兄ちゃん、お洗濯できた？うん、できたよ。あら、はなちゃん。わあ、ふわふわでいい匂い。ありがとう。じゃあ着せてあげるね。しまじろう頑張ったもんね。あ、はなちゃんあったかそう。あ、似合うね。そう？お兄ちゃんありがとう。綺麗にしてくれて。これでもう寒くないわ。うん、またいつでも洗濯してあげるからね。ありがとう。お兄ちゃん大好き。ぎゅー。じゃあまたね。